海と日本プロジェクト in 宮城。今日は七ヶ浜町で今年2月にオープンした県内初の海の駅七の屋。連日たくさんのお客さんでにぎわっています。駅長さん、施設の特徴を教えてください。はい、すぐ近くの漁港で水揚げされました新鮮な魚介類をフードコートと鮮魚コーナーで提供している施設です。直接漁師さんから仕入れているので特に新鮮なものを仕入れられていると思っています。平日は地元のお客様に寄り添ってですね、週末は観光客の方に寄り添った施設にしていければいいかなというふうに考えています。震災後さまざまな方に助けられてきた地域ですので、今度はこの七ヶ浜から笑顔をいろんなところに発信できればいいのかなというふうに思っています。フードコートでは新鮮な海の幸を食べることもできる海の駅、七ヶ浜の魅力が満載のスポットなんですね。大変なことも楽しかったこともすべて海の変化から生まれたことですので変化です。学ぶ場所です。遊ぶ場所でもあり、恵みをいただく場所でもあり、自然の厳しさなどを、教えていただく場所だと思います。あなたにとって海とは？海と日本。